はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤスでございます。白血病闘病生活の気晴らしにね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、今日はね、先日の歯医者のお話でございますけどもね、今回はね、予想が的中しましたよ。もうね、先日の車の中からの動画でね、歯医者に関しては右上奥歯の蓋をされて他の歯が触れられずに返されるというね、予想をしたんですけどね、見事に当たりました。ほんまにすぐにね、返されたんですよ。まあ、これまでもね、毎回のようにね、こう1時間もかかっていてですね、それがしかもね、その1時間ずっと口を常に開けっぱなしでね、虫歯をこうガーッて削ったり、神経を抜かれたりといったことをやったのにですね、それにらに比べたら、一瞬で終わったという感じでしたね。そんなね、一瞬で終わった気分になったね、今回の蓋をされた歯というのはですね、まあ、一応この1本の歯はね、まあ、治療が今回で終わったということなんですけども、この1本の歯の治療にね、取り掛かってもらうまでにね、実は約1年くらい放置されていまして、でその頃にはね、まだその虫歯のね、範囲が小さかったんですけども、とりあえずそこの部分を削るだけ削って、仮の蓋をのされたままで置いとかれたわけなんですよ。もうね、それがまずかったんですわ。でその時のね、仮の蓋というのはですね、何回もポロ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 とね、取れてはまたそのまま、何も手をつけずに新しい蓋をガッてされたまま、また置いとかれるというね、ちゃんと治療しないまま応急処置の状態での放置状態がこう繰り返されていたんですよ。ちなみにね、他の歯もね、その応急処置での放置状態っていうのがね、もう何本もありまして、でその中でも一番最後まで放置されていたのが、この今回のね、右上奥歯でございます。そしてね、この右上奥歯にね、取り掛かってもらってからね、半年近くになりましてね、ようやく今回でね、終わりを迎えることができました。いや、長いことかかりましたね、ほんまに。虫歯を削るだけで終わる日が何日あったことか、神経を抜くだけで終わる日が何日あったことか、そして蓋をして終わると思ったら、蓋をするために土台を作らないといけないということが判明して、その土台を作るのに杭を打つためにですね、穴を開けないといけないので、穴を開けるだけの日があったりとか、そして穴を開けたところに打つ杭を作るために歯型を取るだけの日があったしね。ほんで杭を打ったら土台を作って、次はその上に最終的にする蓋を作るために歯型を取って、やっと先日そのね、作った蓋をすることができました。でそのね、蓋をする前に取ったやつがあるんですけどね、こちらご覧ください。おー、左曲がれてる。はい、ね、この映像ではね、歯は上を向いてますけどね、実は上の歯なんで、実際には、ね、下を向いてるんですよ。だから下の歯ならば下に向かってね、削っていけるしね、穴も開きやすかったみたいなんですけども、なんせ上の歯なのでね、下から上に向かってね、神経を抜かなあかんかったし、杭のために穴もね、下から上に開けなあかんかったのでね、もう大変すぎてね、途中でほんまに心が折れそうになりました。しかも奥歯やからね、先生の手も届きにくいからね、先生も大変やし、こっちもずっと口をガーって大きく開けとかなあかん、その開けっぱなしやからね、大変やしね。しかもこんなことになってしまっている元々の原因である骨髄移植の粘膜障害と免疫抑制剤のね、狡猾が原因でね、先生の手袋が僕の粘膜にガッと引っかかってね、思うようにこう動かなくなっていたので、もう余計にやりにくかったようで、これについてはね、もう先生も困惑しそうだったと言ってましたよ。ほんでね、今回その蓋をし終わってから先生がね、とりあえずこれで一段落なので、あとは気になるとこ他にないですかと聞かれたからね、半年前にね、こっちの歯の治療を終えたんですけど、その部分が悪化したという話をね、して、そこの部分を見てもらったら、あちゃー、これはまたせなあかんなーって言われたんですけどもね、この日までにね、このことはね、別の先生に伝えたわけなんですよ。でもね、情報がね、共有されてなかったみたいで、それにね、先生はね、このね、右上奥歯の歯を蓋をしてね、ここの部分は終わっ
ったとね思ってるんですけども、実はねこの右上奥歯の後ろにある親知らずも虫歯になっていることをね忘れてそうなんですよ。そんな素振りをね見せた瞬間がね治療が終わった後のね先生との会話の中でありましてね、ここの病院でねなかなか予約が取られへんかったりね、もっと治療のペースアップをね希望されるならね家の近くやね他の歯医者さんに行ってもらっても大丈夫ですよ。ここでは普通に治療も今までのようにしてくれないんですか。いや実はねここは応急処置専門なんですよ。入院患者さんがメインで、しかも体の状況を見てもねその最低限の治療しかできない状態なのでね、安須さんのようなね普通に歯医者の治療ができるようになったきたらね、ここにある機材やね実材料ではね限界があるので、でも安須さんの体の状態はね今まではね微妙な状態だったので、特別にここでできる限界のやり方でやってるから、普通の歯医者ではもっと簡単にできるところをねここでは何回も何回も来てもらわなあかんかったりとかね時間がかかってしまうんです。だから特別にやらせてもらってるんですよ。なのでね他の歯医者さんに行くならですね、今の安須さんのね状況をね細かくお伝えして、行った先でスムーズに治療が始められるようにできますのでと言われてね、ひょっとしたらね親知らずの治療はね他の歯医者さんにね託されるのかもしれません。っていうかね特別やったらと聞かされるとね、いや特別感はなかったですけどね。でももしね他の歯医者さんに行くようになったらですね、美人歯科衛生士に会われへんくなるやろがーいって直接先生には言ってませんけども、このコメント欄でね皆さんからの助言でいただいてるね安歯医者を変えろっていうのがね実現しそうです。ほんでねその診察の最後にですね、さっき見てもらった映像あったじゃないですか、あれに出てきた歯型をね、今後これどうするんですか、あこれっぽい、えじゃあちょうだいって言ってねもらって帰ってきました。それがねこれなんですけどもね、これねこれ歯型です。これがこっちが下でこっちが上でこうなってるんですよね、歯型です。映像とはちょっと違ってね無残な姿になってしまってますけどもね、うち子供がね男の子でね恐竜とか化石が好きやからね、見せたら面白いかなと思ってね帰ってからねこっそりねリビングのテーブルの上にねこうやってパッとね置いといたんですよ。遊び道具になったらいいかなと思ってね。でね見つけた長男がねもうクレヨンでこう塗りまくってね粘土で恐竜の顔を作ってこうガッてこうはめてねこうパカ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 パーってこう遊んでたりとかね。ほんでねパパ見て虫歯これ全部虫歯やでっつってね見せてきたのでね楽しんでくれてたようでねよかったですという感じのね先日のね歯医者の状況報告でございました。今行ってる歯医者でのね治療をしてもらえる箇所っていうのはね、おそらくあと2本なのでもうちょっとねゆっくりなペースでね治療が進んでいくと思われます。だから僕もね心を折ることなくね治療を頑張っていきます。そんな感じで今日は以上です。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。